ですが、Minnet Aberchbach、ヤンズグリーン。はい、ではこの式をまとめます。公式やってもいいんですけど、やんなくてもいいです。15秒後ですから、2.2ですが、ここになぜなら割り切れないですから、ここは9分の20です。一見見ると電卓を使いたくなりますけども、区分するんです。何語で何て言うかわからないですけど、3であって、3であって、2であってですね。残ったのが、これもしね、もしでね、2.2 を入れちゃうと、1.1ですけど、220ですから、248ですけどね。これ、だから、大きな間違いじゃない、×じゃないですけど、3点です。大学レベルだと、イクソル合理レベルだと×ですよ。イクソル合理レベルだと×です。高校だったら、です。